階段アミーゴ。いや、これ短い話なんですけど、はい、ちょっと僕思い出した話がありまして、はい、そのまさにこう怪談にまつわるというか、はい、あのだから本当さっき言いましたけど、やっぱり怪異現象っていうのが空間の歪みなんじゃないかなっていうふうにも捉えられるようなちょっと興味深い話だったんですけど、うん、この話聞いたの割と最近なんですよ。本当にもう数週間前ぐらいですかね、うん、まあ、とあるクラブでスタッフをされている男性の方から聞いたんです。でその方もともとは、そのクラブのスタッフをする前に別のとある、雑居ビルにある、バーで、アルバイトしていたらしいんですよね、うんうん、バーテンとして。でそこはまあ都内のある繁華街の雑居ビルの、確か2階にある、バーなんですよ、うん、で割とまあ常連客もいて結構にぎわってるのはそんなバーだったらしくて、そこでアルバイトしていたんですよ、その男性。そしたらそこのバーはまあ一応朝まで営業するんですよね、うん、あのそしたら普通にある日夜バイト後入って、でそういうお客さんも結構入ってて、まあ、夜中ずっとか朝までですね、にぎやかに、まあ、みんなお客さん飲んでたらしいんです。ところが確か3時4時ぐらいだったかな、ちょっとこう買い出しに行こうと思ってその近くの、まあ、コンビニというかに行こうと思ったらしいんです、その男性で。そのお店出て、雑居ビルの2階から下に降りる階段を降りたんですけど、そしたら外すごい状態になってたんです。何かというと、あの警察と救急車と消防車が、まあ、うわーって囲んで人がすごい集まってたらしいんですよね、うん、で何があったんですかって、まあ、近くの救急車の救急隊の方に聞いたら、いや今この雑居ビルのその階段で、男性が転落されて落ちて亡くなられたんですっていう話なんですよね。でまあ、結果的にはその亡くなったというのが分かったんですけど、そういう事故があったらしいんですよ。で、そうなんですかって、お店がすごい賑やかだったんで全く気づかなかったらしいんですよね。で、あ、とりあえずそんな事故があったんだっていうのがあって、まあ、とりあえず買い出しに行って戻ってきて、まあ、その日まあ仕事を終えたんですけど、その次の日なんですよね、またいつもの通りバイト行って、でその日次の日は平日だったらしくて、夜お客さんほとんどいなかったらしいんです、うん、で、まあ、常連客が1人2人ちょっとポツポツ静かに飲んでるとか、まあ、そんな感じだったんですよね。で、その男性、まあ、バーカウンターの中で、まあ、お酒を出したりしてたらしいんですけど、夜中の2時過ぎた頃店の外の階段からドドドドドってすごい音がしたらしいんです。でびっくりして、うわ誰かこけたのかと思って慌てて外見に行ったら誰もいないらしいんですよね。でその音が鳴った時間っていうのが昨日その階段でこけた転落して亡くなったその時間とぴったりしちゃったらしいんです、はあ、で今のなんだって、そのたまたまお店にいた常連客の方も聞いてたんですよ、同じ音、うんうんうん、でも確実に外何もないとっていうのがあって、その日はおかしなこともあるなぐらいで終わったんですけど、結局その現象その後ちょいちょい続いたらしいんですよね。でそれが気持ち悪くなって、まあ、結果、まあ、そこのお店はもうやめたっていう話を聞かせてもらいましたね。繰り返して、おそらくそうなんじゃないか。